何気ない石なんですけども、ここで亡くなった犠牲者の数だけこの石を敷き詰めたということです。もちろんね、分かってる人数の中でっていうことだとは思うんですけどね、ただの足場じゃないんです。この石の数だけここで人が亡くなったんです。今回ポーランドに来た一番大きな目的はこの場所に来ることでした、アウシュビッツに来て、今回に関してはコメントはなるべくせずに、皆さんそれぞれが感じるものを大切にしていただきたいなとは思いつつも、やっぱりこれだけのものを見て、まあ、いろいろとこう考えさせられましたね。それこそ76年前にあった出来事とはいえ、今も世界のどこかで一つの民族が虐げられたり殺されたり、多くの人たちが、まあ多くの人命があまりにも簡単に殺されてしまったりとかしている現状が、それはもう昔の話ではなくて、今もそしてこれからも起こりうることですよね。それに対して一人の個人が何かできるわけでもないんだからと片付けてしまうのではなくて、私は思うには、やはり平和っていうのは、まあ何でも笑って OK と言っていればいいわけではなくて、判断しなければいけない。何が善で何が悪なのか。まあナチスにとっても、その当時のナチス党のドイツにとっても、まあこれが正義と信じてやっていたことですし、
それぞれの国のまたそれぞれの人の考え方を尊重して、人は人ってほっといていたら、個人がまた民族が虐げられて殺されてしまうこともあるわけで、だからこうまあこういう場所を本当になるべくありのまま残しておいていただいて、まあ本当に感謝です。負の遺産ということですけども、これがあるからこそ私たちが平和について考えるし、今、まあ、人の命についてもこう考えるし、今起きていることについて考えるわけですよね。考えて仮に答えが出ないとしても、まあ一度真剣に考えてみることによって、自分が究極の決断迫られた時に何も考えがない、また過去から何も学んでなければ同じ過ちを、それはさすがにね、民族レベルとか大統領じゃなければね、核のボタンを押すってことはないでしょうけど、それぞれ私たち一般市民が、まあ、ですけども、一人の人をいじめて自殺に追いやったりとか差別をしたりとか、まあそういったことっていうのは身近にあるわけですからね。人が人をこう差別してのけものにするなんてことは日常の生活でも起きることですし、アンチコメントとかさまざま攻撃の仕方っていうのは、まあ今も現在も進行中であるわけですよね。だからこそ本当にこう真剣に考える時間、考える機会っていうのが、まあ誰にとっても必要かなと思います。まあ最悪なことが起きたこの場所ですけどね、まあ二度と繰り返してはいけないし、二度と忘れてはいけない、そういう場所じゃないかなと思いました。実感なんかねできるわけもないですけども、平和について、人について、人の命について、人を憎むことについてとか、まあ自分とか、まあ今世界で起きていることとか改めてこう考える、そんな機会になりました。アウシュビッツからでした。だとそういう風そこまでね残虐になる人っていうのは少ないかもですけど、団体また政治的なまた利権とか、やっぱりこう群れになった時に、まあ学校とかでもありますよね、仲間外れにされてしまうから、自分がその人を別に憎んでる相手ではないとしても、自分の立場とかこう集団になった時に、人っていうのはこう思想とか、まあ、政治的なこととか、また団体、宗教、その中でこう、あがらうことができない組織の圧力だったり、まあそういったものがあったりしてね、どこまでも残虐になったりとか、社会的に抹殺してしまったりとかね。まあそういったことって、まあ現代でもあるじゃないですか。だから、本当に人間っていうのはどこまでもね、恐ろしい、恐ろしくなれる、だなと。それは自分もしかりというか、自分も同じ人間ですからね、まあ、それを忘れちゃいけないなというふうに思いましたね。